こんにちは、佐々木です。本日はメルカリ無料で売れる食材を探して売る方法とは初心者必見。こんな食材でしたら無料で安定して高い利益で稼ぐことができますよというテーマについてお伝えします。それでは早速いってみましょう。はい、この動画ですね、無料で稼ぐ商品ぜひね紹介させていただきます。はい、こちらですね。まずですね、3サイト入れてください。で、新品ですね。で、送料込み、売り切れで入力します。はい。そうします。このすごい大量に出ますね。はい。では、一つクリックしてみますね。はい。これ見てみますと、もう完全に新鮮なね、これは、近くの、自宅の近くで取れた、山とかで取れたね、まあ、吹きの塔とか山菜、吹き水、タラメ、つくし、いろいろあると思うんですよね。はい。で、これ山梨かな、どっかな、あ、すいません。これ新潟ですね。はい。で、新潟で採れた山菜を売ってる方ですよね。はい。で、まあ、こういったね、山菜とかフキノトウじゃなくても、まあ、こういった食材ですね。タダで採る食材っていうのを、まあ、運営さんに許可してるんで、売れるんですよね。こういう、ちゃんと。で、メルカリさんに許可ね、取っていただければ売れますので、ぜひね、まあ、道の駅でね、売ってる方とかで、だと思うんですよ、これ。なので、まあ、メルカリでね、ちゃんとメルカリに許可を取ってね、売っていただければ問題ないので、ぜひね、出品していただければね、いいかと思います。はい。はい、LINE 登録お願いします。LINE 登録していただきますと、30分無料コンサル、10万円稼げるマル秘マニュアルプレゼントします。スタンプをお願いします。あと、YouTube からすると一切受け付けません。LINE と登録によろしくお願いします。あとですね、0円テーマコミュニティですね、こちらの方ですね、稼げる商品どんどんですね、出てますので、ぜひね、興味ある方お待ちします。はい。あと、YouTube ね、グッドボタンを押します。よろしくお願いします。本日は最後見ていただきありがとうございます。番組登録お待ちします。よろしくお願いします。ありがとうございました。